ちゃいいじゃん。かなりね、発色はいい気がします。めっちゃたくさんの情報がここに。ファイルエクスプローラーを開いておけば、クリエイティブ加速するのではっていう。こんにちは、トバログです。いやー、皆さん早速なんですけど、チャット GPT 使ってますか？はい。いやー、皆さんね、結構活用されてる人も、名前は知ってるけど使ってないっていう人もね、たくさんいらっしゃいますね。はい、というわけで、結構ね、チャット GPT やばくて、僕もね、1ヶ月前ぐらいから自分の使い方どういう風にマッチするんだろうっていうのをね、試しながらやってるんですけど、去年の働き方と今年の働き方でめちゃくちゃ変わってます。例えばね、トバログのこの動画で最近テロップ出してるんですけど、これとかもね、OpenAI の API 使ってたりとか、あとメールの返信のね、窓口対応というか、この案件は受ける受けないみたいなのを、メールの文章を考えてくれるとか、あと翻訳業務だったり、自分でね、コード書くの難しいんだよなっていうところもね、チャット GPT がね、手助けしてくれたりと、本当に実質的な作業時間はこれまでのね、半分以下になったんだけど、これまで、これやりたかったな、だけど時間ないなって漠然と思ってたことが全部できるようになって、今ね、めっちゃ忙しくいろいろ可能性を探ってるところです。このね、使い方的なのは結構ね、反響があれば動画にしたいなとは思ってるんですけど、とりあえず GPT を使い始めると、今までね、1画面で足りてた画面がちょっと足りなくなるんですよね。ちょっとトバログの今の作業環境を見てほしいんですけど、本当にね、1画面じゃ足りなくなってるんで、前に使ってた LG のね、これも32インチのモニターなんですけど、これもね、引っ張り出して今2画面体制でやってるんですね。こんな感じ。デュアルモニターとかトリプルモニターって作業効率はね、かなり上がるんですけど、結構ね、物理的な圧迫感すごいんですよね。外も見づらくなるし、なんていうんですかね、首の角度を真正面から結構頻繁に動かすことで、この首の付け根がめっちゃ痛くなるみたいな悩みとかもあったりして、これね、VR でできたら一番いいんですけど、とはいえ1日十何時間もかぶって、それでね、首動かしてっていうのは結構しんどいっちゃしんどいので、ちゃんとこういうね、チャット GPT を表示させておくため専用として、こういうね、横長、縦長ディスプレイを購入しました。いや、これめっちゃ良くないですか？こういうやつって結構前にね、追廃専用みたいな、Twitter のタイムラインを流しとく専用みたいな感じでちょっと話題になって、最近ね、なかなか見かけなくなったんですけど、これチャット GPT 用に最強だなと思って今回ね、購入しています。これ結構良くて、4K サイズとかじゃなくて、本当にね、フル HD ぐらいの横幅の解像度なんですけど、 12.6 インチあって、で IPS 液晶なので、メインモニターとかノート PC のね、真横に置いといても、視野角広いから見やすそうだっていうところで、ちょっとね、試しに購入したものですね。はい、ちょっとね、前置きは長くなっちゃったんですけど、このね、モニターを使ってちょっとね、チャット GPT 専用置き場を作れるのか、どういう風に活用できるのかみたいなところを紹介していこうと思います。それでは早速いってみましょう。はい、というわけで改めてね、チャット GPT 専用として購入したモニターですね。これは IT プロテックっていう会社がおそらくね、輸入販売的な感じなのかな。自社製造とかではないと思うんですけど、その会社が出しているものです。結構ね、こういうのたくさん Amazon にもあるんですけど、12.6 インチで、USB でね、充電、出力とか、あと給電ができるっていうものがなかなかなかったので、結構ね、2万円台ぐらいして、そこそこ高めではあるんですけど、ちょっとね、これを購入してみました。久しぶりにこの前面にたくさん情報が載っているタイプの箱を見ましたね。最近めっちゃミニマルなものが多いから、この YouTube のサムネイル的な感じが結構逆に分かりやすくていい感じです。というわけで開封。早速説明書がついていて、これをディスプレイモニターがそのままありますね。いや、すげえな、このサイズ。久しぶりにこういうジャンルのガジェット買うからめっちゃ楽しい。よいしょ。筐体はね、黒いんですけど、そこそこね、ベゼルも薄めで、いい感じな気がする。11インチの iPad と比較すると、このぐらいのサイズですね。いろいろ周辺機器も入ってるっぽくて、これがすごい秋葉原の路地裏に売ってそうな感じのスタンドも付属してますね。こうやって横にこうやったり、縦にやったりもできる感じだと思います。これちょっと後で紹介するんですが、あと HDMI ケーブルと USB-C ケーブル。
粘着テープ的なのと AC アダプターと、ケーブル、懐かしい今もうバイオとかにしか搭載されてないんじゃないかなって感じがする VGA のアダプターが入ってます。いや周辺機器類黒いっすね。はい、というわけでちょっとね本体の方も見ていきたい。ベリベリっとでちょっとねディスプレイ反射がすごいので見づらいかもしれないんですけど、本体も紹介していきます。ベゼルはね結構薄めで横から見ると、ここのね液晶の厚めは薄いんですが、後ろにねコネクターとかそういうポート類が備わってますね。見えるかな、これ USB ポート2つで給電用と、あとデータというか、映像入力のやつ、 HDMI ポート、 VGA のおそらくマイクロ HDMI とかなのかなが搭載されています。で後ろを見ると結構地味に嬉しいんですけど、ベッサマウントに対応しているのでモニターアームとかに接続装着できるって感じですね。で一応ねここにステレオスピーカーが備わっているので、この液晶単体でも普通にね楽しめる感じです。でここに多分ねなんか安っぽいスタンドをガシャってくっつけて、こうやってね単体で使える感じですかね。こういう系のね縦型モニターって結構ねいろいろ Amazon で探しても種類があって、8.8 インチのものから 12. 何インチのものまで、あとね幅がちょっと広いものとかいろいろあるんですけど、個人的にこれを選んだ理由としてはやっぱりね USB-C で入力ができるって点ですね。自作 PC とかデスクトップで接続するときは HDMI ポートだけあれば十分なんですけど、ノート PC で使いたいとか職場とかでねちょっと持ち歩いて使いたいみたいなところだと割と USB-C があるとね便利なので、USB-C で使えるっていうのが1個で、解像度に関しては本当はね 4K とかがいいんですけど Amazon には売ってなかったので、フル HD 買ってます。サイズもね結構それなりに大きいので縦にね設置しても割と見やすいんじゃないかなと思います。フル HD でもというところですね。はい、というところは置いといて早速ねこれ使っていきたいと思います。僕はねデスクトップ PC でメインで使おうと思ってるんですが、まずはやっぱノート PC と接続して USB-C でね接続してみたいと思います。まずはMacBook かな。トバログの視聴者結構 MacBook ユーザー多いと思うので、まず MacBook からですね。よいしょ。MacBook と並べてみるとね結構モニターの圧がすごい強い感じがするんですけども、こうやってね持ち歩けないことはないかなって感じですね。リュックとかなら、一応ね USB-C ケーブルで入力はできるはずなんですけど、多分ね2本刺さないとこのパワー用も必要だと思うんですよね。やっぱりこれ電源つかないわ。ついたすごい、これ給電まで1台のポートでいけますね。これちょっと実用性めっちゃぐんと上がった気がする。でもディスプレイの電源が映んない感じがあるいった。充電用のケーブルじゃなくてちゃんとね USB3.0、3.1 とかに対応した C ケーブルだと接続できました。すげえちょっと感動する。バックライトをちょっと明るめに。めっちゃいいじゃん。めっちゃ明るい。すごいぞこれ。ちょっと感動する。でちゃんとね表示もバグってなくてちゃんとね真四角になってますね。 M1Mac とかでいけたらこれ結構いいぞ。でディスプレイを回転して90度にすればめっちゃね縦長のモニターに今なっています。でこれをちょっとね実験なんですけど、例えばチャット GPT を開くと、よいしょ、この画面 MAX、 いいぞこれ。いい。どうですか。めちゃくちゃね縦長のチャット GPT 専用のねモニターになりました。すげえ。これ実際にね買うまではちょっと博打的な感じだったんですけど、これができるのめちゃくちゃいい。こんにちはで入力するとちゃんとねここにチャットが表示されますね。めちゃくちゃ見やすいですね、この大きさだと。例えばこれを今 100% にしてるんですけど 90% とか、75% ぐらいで設定しておけば本当にね横長ディスプレイをすごい小さくしたような感じでめっちゃたくさんの情報がここに一気に表示されます。これはいい。これはすごい。これ文字のサイズを今 75% にしてるんですけど全然読めますよね。なんか近くに置く分にはこんな感じで 100% に表示することもできるし、こんな感じで175倍とかで表示させることもできます。これは結構いろいろ幅広くね使いやすいガジェットですね。結構ね博打的な買い物だったんですけど MacBook Air M1 のね MacBook でも普
普通に表示ができるっていうのは結構ね、想定外だったのでめちゃくちゃ嬉しいです。モニターに関してはフル HD サイズではあるんですけど、かなりね発色はいい気がします。文字の読むのもこのサイズだったら問題ないし、こうやってね鮮やかなディスプレイというか壁紙を表示しても結構ねいい感じに映ってくれますね。視野角もそれなりに広いので、端っこに置いとく用途では全然ね使えそうな気がします。縦軸もこんな感じ、綺麗で、一応ねスピーカーも備わってるんで、ちょっと自分の動画流してみます。で、我が家は基本的にゴミ袋は無印良品で購入したものを使っています。このサイズ感に収まるのめっちゃいいですよね。音質に関してはそれなりというか、めちゃくちゃいいわけじゃなくて、本当にサイネージとかで使うための最低限のものっていう感じがしますね。で、一応ねモニター側にいろいろ設定があって、画質の調整とか色温度の調整とか、あとOSD 設定みたいな、OS の設定なのかなっていうのが備わっています。あんまりここを僕はいじることないかなと思うんですけど、いろいろねちょっと対応してないモニターでワイドになりすぎるとか、そういう時に使う感じですかね。で、このねモニターの購入の決め手はチャット GPT だったんですけど、もともと本来ね使ってみたかった用途としては、こういうねクリエイター向けのラップトップ PC、 これ1枚しかディスプレイがないんですけど、この辺とかに置いて、ここのねメインのディスプレイはブレンダーの 3DCG とか、あとダヴィンチとかの動画編集とか、そういうねクリエイティブツールを置いといて、ここになんていうんですかね、ファイルエクスプローラーとか、あとブラウザとかを置いてみたかったっていうのがね、もともと使ってみたかった用途だったんですよね。意外とこうやって17インチの PC とかだったらここに置けそう。で、今ねブレンダーっていう 3DCG ソフトをここに表示しているんですけど、こういうねクリエイティブツールを使う時ってもう1枚画面が欲しいんですよね。なんかファイルエクスプローラーめちゃくちゃ使うんで、例えば常にここにねファイルエクスプローラーを開いておけば、あの素材どこだっけっていうのを探しながらねこっちにすぐ移したりができるから、クリエイティブがめちゃくちゃ加速するんですよ。っていうのがこのね自分のパソコンでできるのめちゃくちゃ嬉しい。っていうのも ASUS からこれに近いね形の PC って出てるんですよね。真緑のちょっとね見た目のデザインと価格的になかなか手が出ないなっていうのがあって、それにはしてなくて、このエイリアンを買ってるんですけど、それがねこの横長のディスプレイが手元にあって、ここにね置けるのであれば、これでもう2画面使えるからめちゃくちゃ良くないですか？チャット GPT はね横長表示あんまり得意じゃないんで、この置き方ちょっと厳しいんですけど、例えばね表示を縦にすれば、縦でこういう風に近くに置いて、こうやって置いてエクスプローラーと GPT 開いてっていう使い方もできそうですね。いや、なんかね王道のガジェットじゃないんですけど、こうやって自分で使い方開拓していく動画めちゃくちゃ撮ってて楽しいですはいという感じで、ノート PC でも可能性無限大感めちゃくちゃあるんですけど、個人的にはやっぱりデスクトップ PC に接続して使いたいんですね。というわけでデスクトップ PC にも接続していきます。一応ね僕のデスクトップ環境だとこんな感じで、本来はねメインのモニター1枚っていう感じで、そこにねこうやって横に取り付けたい感がありますね。というわけで、新たに購入したアイテムがこういうタブレットスタンドですね。タブレットアームを、この見えるかな、タブレットスタンドのクリップ部分をここに挟めば、空中にね全部モニターが浮いた状態でこうやって使えるんじゃないかっていうところで、ちょっとこういうアームを導入しましたね。でこれは一応もう開封していて、こんな感じのアイテムでした。想像以上にちょっと安っぽい感はあるけど、見えないところだからいいかな。もっとすごい使えそうだったらいいやつ買おうかなっていう感じです。でこれをこのね LG のスマートモニター、これ背面まで真っ白で最高なんですよ。これにこの辺にこうガツッと取り付けて、ここの部分硬くて位置の調整むずそうなんですが、ざっくりこんな感じですかね。でこれを幅が足りない、幅が足りない。これいけるかな。 HHKB の配柱じゃなくて打鍵柱なんですけど、これとかをここに挟めばいけるか。いけそう。ちょっと打鍵柱申し訳ないけど、一旦後で解決策は考えるんですけど、一旦養生テープで固定させていただきます。いや、ちょっとこれ難しいかもな。これダメかも。ここをなんとかできればいいんですけど、結構なんかネジ穴とかじゃなくて専用の
丸いキューブだからちょっとできないかもな、これ。一旦このソリューションは諦めます。で、今ね、ここに置いてるモニターが、このモニターを置いたら、必要なくなりそうなんで、一旦ちょっと外してみます。で、一旦これを外すと、ここにベッサマウントが現れるので、これに対して、はい、暫定的ではあるんですけど、一旦ね、このモニターアームを使って、ここにこの縦長ディスプレイ、コンパクトなの表示できました。これはすげえいい。やっぱりデスクトップ環境にこれがあんのめっちゃいいと思うんだよな。で、ここにバキッとチャット GPT を合わせると、こんな感じでね、縦長のモニターで、しかも情報量かなり広く、だけどね、なんか圧迫感も少なく、視点の移動もそんなに大きくない感じで表示ができます。最初の構想では、このね、モニターの裏からここにね、固定するっていうのをやりたかったんですけど、今回購入したスタンドだとちょっとサイズが合わなかったので、もう少しね、いろいろ考えながらやっていく感じになりそうですね。GPT ってね、なんか Chrome から今接続してるんで、結構ね、GPT の画面どこ行ったっけみたいななりがちなんですけど、ここにもう完全にね、固定しておけば見失うこともないんですよね。あと別のチャットにアクセスしたかったら、ここのね、ハンバーガーメニューからすぐにアクセスできる感じなので、これは相当クリエイティブ加速するのではっていう感じがします。はい、というわけで今回の動画テンション高めにねお送りしちゃったと思うんですけど、こんな感じでチャット GPT 専用のモニターが作りたいみたいな動画を撮ってみました。今回はね、僕の場合 GPT 専用で考えているんですけども、他にねクリエイティブツール使う人だったら、ファイルのエクスプローラーを置いておいたり、あとチュートリアルの画面とか、本当にね素材置き場みたいなの表示させておいてもかなり便利だと思うので、本当にね使い方次第でいろいろ使えるかなと思います。あとね、M1MacBook でちゃんと使えたっていうのも個人的には熱いですね。持ち運びも本当に軽いんで、いつでもね、持ち歩けるから、そういう点でも使いやすいかなと思います。というわけで、今回の動画はこれで終わりにしようと思います。気に入っていただいた方、ぜひチャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。トバログでした。